山と二山は8段階のヨガのね、第1段階と第2段階ですね。で、アーサナが第3段階ですね。The third stage of Ashtanga Yoga is Asana. But what is Asana in Raja Yoga? でも、Raja Yoga におけるアーサナとは何かっていうことですね。で、そこにですね、右の方を見ますと、サンスクリットとね、それから英訳が出てて46節ね、それからまた47って書いてあって、サンスクリットと英訳の下にラーマムールティ、ラーマムールティっていうのはこのブラフマと名前がね、2つあるんですが、そのブラフマーナンダ先生ね、ビアサ・ヒューストン先生のグルのブラフマーナンダさんは、ブラフマーナンダという名前がつく前にね、ラーマ・ムールティっていう名前だったんです。で、本にはラーム・ムールティ、ムールティって書いてありました。ラーマはラーマですね。ラーマ王子のラーマと一緒です。ムールティっていうのは、それを体現した人っていう意味です。ですから、ラーマを体現した人っていう意味ですね。例えば、クリシュナ・ムールティって言いますね。あれは、クリシュナ、意識をムールティ、体現した人っていうことですね。まあ、あんまり、偉い名前つけない方がいいですよ自分にね。まああと、インドから名前もらうとか、あんまりね、素晴らしい名前もらうと合わなくなるでしょ、自分の心身行動とね。まあこのブラフマーナンダ先生なんかは、まあブラフマーアーナンダですからね、ブラフマンのアーナンダですからいいんじゃないですかね。ブラフマーアーナンダ、ブラフマーアーナンダになったし、ラーマムルティ、ラーマの精神をね、体現した人って言ってもおかしくはないと思いますね。で、その方のヨーガスートラの、まあ、分厚い方の本です。この、ラーマムルティさんは、ヨーガスートラのテキストを3種類作っておられるんですね。で、サンスクリットと簡単な英訳だけの、こういう大きい本と、それに解説をつけた分厚い本、あそこに置いています。あと2、3冊あったと思いますが、これぐらいのポケット版ね、ポケットに入れておけるようなエディションですが、それはこうやって見ないと字が小さくてね、どれぐらい小さいか、実寸大のコピーがその前の山に山の右の方のページに、ラーマムーリティのヨーガスークラスをパタンジャリってあるでしょ。まあそんな小さな字なんですよ。ですからこれは老眼向けではありませんね。僕でもこういうのあんまり読みたくないと思いますが、まあ持ってますが、この端の右のような、これぐらいの活字だったら、まあまあなんとかね、読めますし、これでも小さいっていう方は、虫眼鏡でね、見たらいいと思います。で、40節、46節と47節にですね、ヨーガスートラでのアーサナの定義が出ているわけです。左にはサビトリ・プリヤーナンダ先生の訳を出しておきましたが、一応、どういうこと書いてあるのかっていうようなことをね、原理で捉えようと思うと、このラーマ・ムールティさんの訳が、まあ、適切ではないかと思ったので、これを入れたんですね。アーサナは、ポスチャー、姿勢、って言っても、瞑想座法のことですね。この場合のポスチャーは瞑想座法ですね。シッティングポスチャーのことです。を意味し、as well as、また同様に、ムッドラー。ムッドラーをも意味します。で、ムッドラーっていうのは、まあ、ムールって訳されてますが、皆さん、ムードって言うと気分とかそういうふうに、取ってしまうと思うので、ムッドラーは皆さんご存知だと思いますので、ムッドラーと、覚えておいてください。手のムッドラーね。まあ、こういうジュニアのムッドラーとか、その他に、まあ、例えば、まあ、ヨーニムッドラーね。こういう、やって瞑想するとか、いろんな手のムッドラーもありますし、それから、バンダとムッドラーと関係ある、ウンマニームッドラーとかね。まあ、例えば眉間行視とか尾頭行視とかそういうムドラもありますので、それはハタヨガプラディピカの3章に載ってます。ハタヨガプラディピカの3章にムドラバンダの説明がたくさん出てますから、まあ、そういうものを読んだらいいですが、それはあくまでもね、ハタヨガのムドラですから、ラージャヨガの方に役立つムドラって言ったらば、ダーラナに役立つムドラでないといけません。例えば眉間行視とか尾頭行視とか一点集中に役立つんなら、それはハタヨガからラージャヨガへ行くムドラですがね。まあ単なるね、ハタヨガの行法としてのムドラをたくさん覚えて、ダーラナーしなかったら、それは
全然役に立たないです、そういうムドラはね。手の格好いろんなムドラできたってね、踊りじゃないんだからねまあムード、いろんなムード表現はできてもね、ダラナできなかったらしょうがないわけですからね。そういう意味でこのラーマムリッティさんが言ってるムドラっていうのはね、ポスチャー、シッティングポスチャー、瞑想座法で活用できるダーラナに役立つムドラっていう意味です。そしてアーサナはステッディネス、まあ堅固さ、心の心身の不動ですね、とハッピネス、幸福、まあこのハッピネスの言語はスッカにあたるわけです。スティラ、スッカン、アーサナってありますね。ステッディネス、堅固さはスティラの訳語です。それからハッピネスの方はスッカン、まあスッカは安楽なとか安楽座法と言われますように、ハッピネス、ここでは幸福ですね、をもたらすところのものです。ですからこう座、あ、瞑想座法を決めたなら、それがその人にとってですね、心身の不動、堅固さと、それから幸せな気持ちですねをもたらすものでないといけないから、苦痛の伴う座法であってはいけないということですね。そしてそれはというのは、アーサナはヨーガの The Perfection とありますが、これはヨーガの完成というのは、ヨーガの8段階の修行の体系における第3段階、The Third Step、第3段階にあたりますということですね。それが、ヨーガスートラの、これは2章の46節ですね、の、説明ですね。で、それに対してサビトリー・プリヤーナンダ先生の説明が素晴らしかったんですが、まあ、赤いテキストね、お持ちだと思いますので、読んでおいてください。その中から、その、エッセンスだけ取り出すと、Happy Sitting Posture for Meditation。ヨガスートラにおけるアーサナ、第3段階と言ったならば、それは、瞑想のための Happy Sitting。幸福な座りとしての、まあ、アーサナなんだっていうですね。幸福瞑想座法っていうんですかね。瞑想幸福座法って僕書いておきましたか。だから、ハッピーシッティングポスチャーですから、座っている人がそんな風に外から見たら見えないとダメなわけですね。眉間にたぶん寄せたり、歯食いしばったり、ベンゲスハトムで頑張ってるなとかね。横向いたりとか、そういうことではダメなんですね。いかにも、ただ座るこの幸いって、収束さんのハンガにあるようなハッピーシッティングポスチャーになったらいいわけですね。まあラマナマハリシノでもさっき、まあ、あったといくつかあったんですけどもね、まあ喜びに満ちたっていうことではありませんが、こういう座りでもいいと思うんです。まあこういう座りでも、まあジュニアーニの座りっていうんですかね、ラージャヨガの座りでもいいですよね。まあパーファージーノもなかなかいい座りじゃないですか ね、まあ、あといろんな写真集ありますから、そういうのを見てください。まあ、ラーマクリシュナさんのも、これもいい座りですね。みんないい座り。まあ、背骨曲がってるのがいい座りですね。これらはね。ベネトハット胸とかで、こう、がっちり固めてしまって、身動き取れないっていうの、そういうのはダメです。頑張りすぎてるなっていう。見てたらハラハラするような座りはしない方がいいですね。それから2章の47節の方は、まあ、それはちょっと左に訳しておきました。アーサナをね、正しく実習すると、まあ、正しく実習すると、アーサナは完全なくつろぎと無限の全体生命への瞑想をもたらす。ですから、ラージャヨガのね、座法をやることは、心身にこう完全なくつろぎをもたらして、くつろぐと、私という仕切りね、エゴが取れていくので、取れやすくなるので、無限。無限って言ったら全体性ですね。への瞑想をこう容易にしてくれるものであるっていうことですね。ここを気をつけないといけないですね。無限への瞑想をもたらすっていうことで、無限と一体になるとは言ってないです。一体になったらサマディで終わりで、その後いらないんですね。ですから、ヨーガスータラでの第3段階のアーサナっていうのは、仕切りが取れやすい座法だっていうことなんですね。あくまでも精神的な問題ですね。私意識が取れやすい座りっていうことなんですね。無限の全体生命の瞑想をもたらす。まあ、ラーマムルティさんの訳も見事だと思いますね。デューリープラクティスと、まあ、正しく実習すると、
あるいはされるとアーサナ、ヨガスートラでいうアーサナ、瞑想座法というのはブリングス、もたらす。タラヤツナシャイティリア、タラヤツナというのはテンション、緊張のことです。タラヤツナというのはテンション、緊張のこと。シャイティリアの方がリラクセーションですから、テンション、リラクセーションという訳もですが、テンション、緊張をリラクセーションに持っていくものであるということですね。アブソルトリラクセーション、絶対的なリラクセーション、 without any effort、 いかなるエフォートは努力ですから、頑張りね。まあ、例えば腰を入れて顎を引いてって、これはエフォートですよ。こういうね、もう昇進短座って言ったらね、こうやったりっていうのは、これはエフォートですね。エフォートがないっていうのは、僕にとっては、まあ僕の場合はスカアサナが一番楽なんですが、どっちの足組んでも僕はスカですが、こうやって楽にしてること、手も楽にこう組んだり、その時によってね、一番楽な足って、こうやってるのが僕にとってのハッピーシッティングフォーメディテーションですね。without any effort。僕は、without any effort でこういう腰の入った状態になってるんですね。何がしかこう、降りてくる時もありますが、普通はこういう感じになってますね。これ以上腰入れて、胸張って、顎引いて、眉間見てってこうやるとエフォートですね。テンションですね。あれはオーバーテンションですね。ですからそうじゃなくて、あくまでも、ここに書いてあるような安楽なね、座法、スカでないといけないわけですね。あるいはシャイティリア、リラクセーションね。オアストレス、ストレスなく。アズウェラーズ、同様に、アナンタ、サマーパッティ。ね。アナンタ、これが無限って意味です。アがついて、ナンタ、アナンタで無限って意味です。無限定って意味ですね。サマーパッティ。無限とサマーパッティはサマーディと一緒ですね。で、この無限に意識を合わせて合一するものをブリングズですよ。もたらす。もたらす座法。ですから、まだそちらの方に向かってるだけで、実現されたっていうことではないんですね。そこで、無限の全体生命の瞑想をもたらすって訳しておいたんですね。meditation on the infinite。あなたは the infinite ですね。無限のもの。the universal I am。インディビジュアルアイアム、個人的なアイアム、私じゃなく、ユニバーサルですから、宇宙いっぱいの、無限の、私はある。命一つがあるという意識ですね。究極の意識。Beyond the body and mind。心身という限定された枠組みを超えた、Beyond、超えたアイアム。The universal アイアム。それを brings、もたらすっていうですね。ここ気をつけて読まれた方がいいと思いますね。それに対して、ラマのマハリシの説明は、まず、なんて言うんでしょうね。究極的なんですね。そこに二つ出ていますね。ラマのマハリシは非常に簡潔にこのように言ってるわけですね。訳は、アーサナの真の意味は、アートマンにおける不動、全体生命と不二一如で、それは、その後は僕の、補充です。肉体の姿勢ではなく、内的、右で inward って言ってるでしょ。内的、心の姿勢っていうことですね。自分の第六意識がいつでも全体生命に焦点が合っているのが、アーサナだってラマのマハリシャ言ってるんです。こう、昇進探査するとかね、昇進探査して五計算考えるとか、そういうことじゃないんですね。こう、ラマのマハリシみたいに、あるいはマハートマ・ガンディみたいに背中ね、こう曲がってようがね、いつでも、セルフ、全体生命って思ってればそれはアーサナなんですね。ですから、外的なね、肉体の外的な姿勢ではなく、内的な心の姿勢。第六意識の置きどころなんだっていうことですよ。それからもう一つは、全体生命への一心集中。ワンポインティデンスオブダマインドって言ったら、ダーラナーのことですね。一心集中って言っても、何に対してダーラナーするのかって言ったら、上の47節のね、アナンタサマーパッティですから、無限のものへの、無限のものとの三昧。それに向かってのワンポインティブネスですからね。一点集中、あるいは一心集中ですから。全体生命への一心集中が最高のアーサナです。アーサナって言ってはそれだけで、ハタヨガのアーサナは、どうでもいいんだっていうことですね。極端に言いますとね。ラマのマハリヒっていう人はいつでも究極のところしか説明しないお方ですね。ヨガスーカラのアーサナの説明も見事だと思いますね。
いろんなその他の詩節よりもこの46節と2章の46節と47節はぜひぜひ覚えておいたらいい、スートラだと思いますね。まあ、そこにサンスクリットと英訳出てますから、まあ、それでですね、覚えておいてみられたらいいと思いますね。サンスクリットの正しい発音はそのアラーマムルティさんことブラフマーナンダ先生の老少テープが出てますからね、あるいはそのお弟子さんのビアサ・ヒューストン先生の老少テープも出てますので、そちらで学んでください。そしてアーサナ、アーサナっていうと肉体に関係ありますから、こういう瞑想座法だけじゃなく肉体をね、まあ近海感慨を守りながら肉体をどうしたらいいかっていうことのアドバイスで、まあこれ段階的にね、こうしていったらいいっていうのがヨーガバーシスタに載ってるんですね。で、3つの段階があるって言ってるわけです。で、一番としてまだ精神が未熟な段階の場合ですね、まあ初心者の場合ですね、一日の半分は肉体活動、肉体活動っていうのは例えばね、もちろんアーサナやってもいいんですよ。ハタヤマのアーサナやってもいいし、あと禅宗の方ですとサムっていうようなことをやりますね。あの薪を割ったり畑仕事やったりとか、精神がね未熟っていうことは、そのエゴのない全体生命に意識を合わせるのがまだ難しい段階っていう意味です。そういう人の場合にはね、第六意識を外に向けてね、肉体活動として使っていかなきゃ持たないわけですね。とにかく朝から晩までこのヨーガスーツの教えに従ってですね、全体生命、無限の全体生命へ思いを馳せなさいって強制しても、まあキョロキョロしたり体を動かしたり、あるいはハタヨガのアーサナやんないとダメだっていう人の場合には、そんなことしてもね、ストレスかかるだけですから、一日の半分、まあ例えば目覚めている時間、8時間寝たとして残り時間の半分ぐらいということは8時間になるでしょうね。16時間の半分の8時間ぐらいは肉体活動に、まあ、費やしたらいいっていうことですね。まあ、そこには例えば畑山のアーサナも入るでしょうし、あるいは掃除とかね、あるいは畑仕事とか、あとその飲食、食事時間とかも入るでしょう。あるいは料理の時間とかね。それから4分の1ですから4時間ですか、睡眠時間、まあ一応8時間と仮定してですね、4分の1はグルエの奉仕、ラマナ・マハリシがね、上の方に行った時にお弟子さんがついて行って、そのラマナ・マハリシの寝所、寝所、寝る部屋ね、家、小さな小屋を作ったり、それからいろんな果実をの果樹をね、植えたりとかね、水を引いたりとか、まあそういうことですね、グルエの奉仕。まあグルを持っている場合はですね。そして残りの4分の1は聖典読書、例えばハタヨガパラディーピカを読むとかね、ヨーガスータラを読むとか、あるいはヨーガバーシスタを読むとかですね。まあそうするとこういう精神が未熟な段階でもね、テレビ読んだり新聞読むこと、もちろんこの時代ですから書いてないんですが、これだけでも持たないんじゃないかと思います。現代のね、精神が未熟な段階の人、肉体活動、これは持つでしょうね。何やってもいいということにして。4分の1はグルエの方針。まあ、これはまず無理な話ですが、残りの4分の1。4時間晴天独自できないでしょ。おそらくね。1時間新聞読んで、1時間週刊誌読んで、1時間、2時間テレビ見て、これで4時間終わっちゃいますね。そうすると、肉体活動とグルエの方針と晴天独自っていうのも、これは、愚道者の場、チェーラね。ダシーカ。修行者の場に、愚道者の場にできるっていうことで、一般の人にはこれさえ無理だっていうことです。まあ皆さんも、じゃあこの問いやってみようと思うとなかなかできないんじゃないかと思います。主婦でありね、あるいはお勤めがあり、あるいは仕事がありですね。なかなか難しいんじゃないかと思います。ですからそれに近づけていったらいいから、その肉体活動のところでなるべく瞑想につながるアーサナをやってみる。ウォーキングメディテーションをやってみる。まあグルエの方針はなくてもいいですから、聖典読書のところで、まあ、1時間は読んでみるとかね、2時間は読んでみるとかですね。そういうことをやってみたらいいと思いますね。まあ、僕らの中まで、木村康平さんという方がおられるでしょう。枚方から来てて、まあ、最初ボケとして何考えてるのかなっていうように、とぼけた顔してた人。で、僕たちと4、5年一緒に修行してきて、朝は何時に起きてるか知らないけども、2時間瞑想するそうです。
で、仕事肉でしょ。彼はサラリーマンですから。で、ラマナマハリシ、彼はもうラマナマハリシさえあればいいってもう定まってますんで。あと、その間足りないところは、僕が勧めた本ね、ジョーティル・マヤーナンダ先生の本を読んだり、あれこれってやってますが、もう彼はラマナマハリシってもう決まってますんでね。ですから、職場にも本持っていってね、まあ、おそらく昼食して余った時間とか読んでるんでしょう。で、帰ってきたら朝瞑想したので、だいたい晴天読書するそうです。ラマナマハリシの本とか、ティクナート・ハンの本とかね。読める範囲のもので読んでいって、それから寝る前にまた30分瞑想って。そうなるとね、サラリーマンとしてね、この、まあ彼は未熟じゃないですよ。木村小林さんは未熟じゃないんですが、一日の半分は肉体活動、ご自分とね、あとご家族を支える、まあサラリーマンとして、まあ仕事しますね。8時間肉体活動を彼してるわけです。それで、残りは、まあ、グルエの報酬は別にして、まあ、例えば、ラマナマハリシを読むとかはグルエの奉仕でしょうね。彼にとってね。で、その他、それだけで間に合わない部分は、ジョーティル・マヤーナンダ先生とかね。あと、ここではイーシュバランさんじゃなくて、彼が読んでるのは、バーバー・ハリダーさんね、の本を読むとかね、晴天独自してるわけです。そうすると、これに近いでしょうね。そうすると、一般の、まあ、仕事をしてても、そのように木村さんみたいにされると愚道者だと言えるでしょうね。そうして2番、進歩してきた段階で1日の4分の1は肉体活動と、まあこれは修行者の場合ですが、肉体活動の方を減らしていくわけですね。例えばサムとか、あるいは畑仕事とか、あるいはハタヨガ的なアーサナとかね、そういうものを減らしていって、一日の半分はグルエの奉仕。まあ、ラマナナ、ラマナのことを思う。ラマナの晴天独自、アートナビチャラを実習するとかですね。そして残りの4分の1は晴天独自。これは一緒ですね。ですから、肉体活動を減らしていくっていうことですね。まあ、サラリーマンの場合にはそうもいきませんので、そこは据え置いておいて、その、グルエの奉仕と晴天独自の方をなるべく拡大していく。朝2時間しか瞑想できなかったの、2時間瞑想と30分晴天独自にするとか、睡眠8時間だったのが6時間になっていって、瞑想もう1時間と晴天独自ももう1時間増やせるとか、まあ、そうなっていったなら、進歩してきた段階と言えるでしょうね。で、3番、心が順化した段階。1日の半分は晴天独自と無執着の修行ですから、晴天独自したことを実際の日常生活、あるいは自分の思考ですね、頭の考えによく気づいて、執着したなら手放す、執着したなら手放すと、バイラーギアですね。執着を捨てる練習ですね。を実践していくわけです。そして、あと残りの半分は、グルエの奉仕と瞑想ってありますね。まあ、グルに対して使えなきゃいけないことがあったら、それをして、あとグルがもういいよ、修行しておいでって言ってくれたなら、瞑想すると。瞑想っていうのはここの2、ヨーガスートラの2章の46節と47節に書いてあるような、瞑想幸福座法であり、完全な心身のくつろぎと無限の全体生命への瞑想をもたらしてくれるような座り、瞑想ですね。まあそうやって言ったらいいですよっていうことが具体的にですね、まあヨーガバーシーした。ジョーティル・マヤーナンダ先生の第3巻目の54ページに出ていますから、その前後ですね、お読みになっています。ここで1番、特にカッコ1番のアーサナね、とかラマナマハリシのことでなんかご質問あったならどうぞ。アーサナって言ったらこれしかないんですよね。スーリアナマスカラやるとか、ジャーナシューナやるとか、それはあくまでも、このヨーガスートラのね、2章の47節と、46節と47節に行くための準備です。あるいは、こういう座法で疲れたなら、その疲れをほぐすテクニックであって、またここに戻ってくるべき、予備的な行ですね。ですから、予備は予備ですから、あくまでも、あっさりと済ませた方がいいですね。そして、ラマナマハリシが言っているように、アートマンにおける不動、私は全体生命、私の本性は全体生命なんだ。全ては全体性、全ての本性は全体生命なんだというところに、自分の第六意識がピタッと定まること、仏教の方では正念と言います。正しく念。
主少年、正しく念ずることを主、守る、あるいは不毛念、全体生命から離れてしまう忘念を忘れてしまうことを不しない、不毛念とか主少念とか言いますね。それにあたりますね。そこまでいくとこういう座法は関係ないですね。お話ししていいようが、食事していいようが、まあ、さっき冗談で言いましたように、全体生命のコーヒーをいただく、全体生命の団子をいただく、全体生命としてお互いにお話をし合う、全体生命としてっていうのが先にあるんですよ。後じゃないですね。先にあるわけですね。ジュニア兄たちの場合、僕たちは後から足さないと忘れるから、コーヒー美味しかった、まあ岩井さんにいつか言ったのね。あの、何してもご主人とね、あれ、ご主人に叱られても何でもいいから、まあ岩井さんよく叱られるんですよ。あの、旦那さん言葉きついですからね。鈴木さんなんかびっくりしてね、あ、結婚しなくてよかったなって言ってるんだね。この前も引っ越しで岩井さんね、あの、旦那さんが来たら、まあ、僕らブッダ殿やる時だったから、まあ、岩井さん、あの、食器とか片付けてていいんだよ、ブッダ殿はこ、あの、テープでも読めるんだからなって、ね、言ってあげたのね。どうしてかって言うと岩井さんがボケっとしてないで食器でも片付けろなんて怒鳴られてるわけね。だから岩井さん、旦那さんが叱ったらね、ああ叱られた、全体生命の夫にって、こう全体生命のって足せばいいんだよって言ったのね。ああ美味しかった、全体生命としての食べ物をいただいてって、何遍も何遍もそうやってトレーニングするわけです。そうすると最初に全体生命ってやってきて、全体生命の現れである私の妻が、私の夫が、全体生命の現れである私が、全体生命の現れである大工さんが、エクセテラってなるわけですね。ラマナマハリシたちと僕たちの違いはね、ラマナマハリシの場合には全体生命、セルフが先なんです。その後こう分別されたあなたとか私なんですね。僕らの場合には分別が先にあって、理屈で、あるいは知的にね、全体生命としてって後から来るんですね。後から来るのは主少年とか不毛年とは言いません。最初にザ・セルフとか全体生命とかゴールとかクライスコンシャスネスとか最初に来たなら、それは主少年とか不毛年ですね。だいぶ経ってから、まあ、全体生命としてって思ったのではそれはマインドですね。最初に何が来るかっていうと、ね、まあ、ゴールドファーストなんですね。神が第一なんですね。まあ、僕らの場合には、イーゴーファーストですね。それで、あの、イーシュバラン先生の発展プログラムっていうのにね、ヨーガスータラの8段階とは違いますが、あの、イーシュバラン先生のどの本を見ても発展プログラムって載ってますから、あれ見てください。その発展プログラムの中にね、あの、日本で言うと人様が先っていうんですかね、まあ人に譲るっていうんですかね、英語では面白いですよね。 After you っていうでしょ、あなたの後に私が行きます。日本は相手にお先にどうぞっていうでしょ、英語は After you って言いますね。まあ、After you です、ね、まあ お先にどうぞって譲る、分別するならこう譲るっていうんですかね。それが発展プログラムの中に入ってるんですね。まあ、スローダウンとかね、瞑想するとか、サットサンガをやるとか、あれこれ書いてあるんですが、その、お先にどうぞの精神がですね、出てくるんですけど、それも、ちょっとは載せておいたんです、今回の時に。17番、ちょっとだけご覧ください。時間もうちょっとありますか？ありますね。17ページにね、イーシュワランの発展プログラムって書いておきましたが、その6番です。 Putting others first、 情報の精神ね、人様が先、 After you の精神ですね。日本ではお先にどうぞの方ですね。まあ俺が先って、それが英語ですよ。俺が後、私が後なら、まあ英語がちょっと、ね、少ない英語レスですね。Putting others first. Putting myself first っていつも俺が先ってやるわけですね。英語っていうのはね、この私が first ってやるわけですね。で、日常生活の中でね、その情報の精神、Putting others first、 これをトレーニングしていくと、あの、グルエの奉仕の代わりになると思います。まあ僕たちグルエの奉仕っていうチャンスないでしょ。
まあ、僕はラマナ・マハリシに奉仕してるつもりですが、こういうテキストを作ったり、まあ、僕には美味しい料理とか作る手腕がありませんので、皆さんに何か美味しいものを差し上げようと思ったら、まあ、僕の方がおそらくたくさん読んできたでしょうから、ラマナ・マハリシの発言ね、たくさん知ってるので、その中から一番適切なものを選ぶっていう時に、まあ、できやすい立場にありますね。そしたならまあ、美味しいテキストの料理作るようなものですね。まあ、これは皆さんへの奉仕と、あとはラマナ・マハリシの教えが、まあ、正しい形で広がりますようにっていう、ラマナ・マハリシに対する僕の奉仕活動の一環ですね。まあ、そういうことで、まあ、自分の考えを先に出すんじゃなく、原点を先に、翻訳はあくまでも、それを理解するための手助けっていうことですね。で、グルファーストですね。自分の考えなんてどうでもいいんですね。グルファーストですね。まあそうやっていって、仕事で人様が先ってやったらグルへの奉仕、全体生命への奉仕の代わりになると思いますから、まあ発展プログラムの中のね、6番のプッティングアダルスは、これ、まあ覚えておいて。